いやー、まいっちまったね。あ、英語でそうか、始まるよ。ふっぴー。イエイエイ。ねえねえ、クマさん。なに、ウサギさん。今日はね、すごく大切なことを仰せつかって私たちはいるのです。なに、もう嫌な予感しかしないんだけど。今日のテーマは、くしきら。じゃあまたね。ちょ、クマさん、途中でエンディングってそのパターンもオーバイ通りでやったから。ち、バレたか。でもなんで今さらクシキロンなの？もう誰も言ってないと思うよ、クシキロンって。もうギリ10回、10回論はもうこのチャンネルでやってるから、みんなそれを見たらいいじゃん。10回論が我々今時の若いもんのギリだよ。わかっているのかね、ウサギくん。だからこそニッチなとこを楽しくやんのが私たちじゃないですか、クマくん。今時の若者がやらなさそうなところを攻めていくのが英語でそうかの醍醐味なんですよ。あ、醍醐味、ゴミっていうのもあるね。やってみよう。やめましょう。だって絶対楽しくなさそうなんだもん、クシキロ。何言ってんのかわかんないと思うよ、自分がね。いいから、とりあえずやろうよ、クマさん。結局私たち、クマさんとウサギさん、ウサギさんとクマさんのやりとりって結構好評なんだよ。え？そうなの？はい。そうなの？そうです。じゃあ、やりましょう。はい、そうしましょう。それではやっていきましょう。クマさん、一緒に。今日のテーマはクシキロン。クシキロンは英語で9 consciousnesses と言います。consciousnesses は consciousness の複数形ですね。つまり9個の意識たちってこと？まあそうだね。人は9つの式でもって物事を認識するんだよ、ということのようです。もうやめましょう。早いよ、クマさん。もうだって9つの式でもって物事を認識するんだよっていうのがまず全然意味がわかりません。だからこの式ってどういうことっていうことをさ、とりあえず9つあんだからさ、一個一個見てけばいいじゃないのよ、クマさん。もうしょうがないな。はい、9つと言ってますけど、そのうちの最初の5つはひとまとまりなんです。やったね。じゃあ大丈夫かも。はい、では最初の5個、5つの意識を見ていきましょう。5つの意識たち、英語で5 consciousnesses と言います。目、耳、鼻、舌、皮膚。まあこう言うと難しく聞こえますが、つまり五感で感じたものからそれが何かを認識できるってことかな。まあ目だったら見たり、耳は聞いたり、鼻は嗅いだり、舌は食べたりすることかな、舌触りっていうから。皮膚はなんだろう、なんか触ったりすることかな。そうだね。外から入ってくる直接的な刺激でこれなんだろうってわかるから、この五色っていうのは何かを認識するのに必要な一番最初の窓口って感じだね。あ、そうだそうだ。あんま関係ないけどさ、目隠しのゲームって面白いよね。目隠ししてさ、なんか食べたものを当てるっちゅうゲーム。目隠されると何食べてんのかわかんなくなるっていうやつ。なんかあれすごい面白いよね。そうだね。視覚を遮断されると味覚がわからなくなるってことはさ、視覚って物を認識するときに一番強いのかもしれないね。ここまで大丈夫、クマさん？うん、まあわかるよ。じゃあ次行こうか。うん、レッツラドン。六式は意識って呼ばれてまして。え、何？六式は意識ですって何？何？ちょっと待ってクマさん。六式は意識って呼ばれてまして、自分の経験や学習によって出てくる意識だそうです。わかりません。例えば合ってるかどうかわかりませんけど、ちょっとわかりやすく例えてみるとすると、リンゴがあるとします。五式の段階でまあ見たり食べたりっていう刺激から、これがリンゴかどうかを判断できます。判断するって時点でまあ6式かもしれないんだけれども、まあ置いといて、これはリンゴですかって聞かれて、100人一斉にせーのって答え合わせをしても同じ答えになりますね。つまりはい、いいえで答えられるもの。ではリンゴは美味しいですか
って聞かれて100人一斉にせーのって答えようとしても同じ答えにはならないですね。はい、いいえとはならない。人によっては美味しいだろうし、人によっては好きじゃないとなる。そのリンゴにもよるし、うん、わかる。生のリンゴは嫌いだけど、アップルパイは好きだよ、とか。うん。つまり何が言いたいかっていうと、リンゴかどうかは五色で判断できるけど、美味しいかどうかは五色よりちょっと一段深い部分で判断してるっていうの。なんかちょっとだけこうそれぞれの一人一人の内面にめり込んでるって感じ。なるほどね。なんかちょっとわかるかも、うん、つまり私たちっていうのは外からの刺激で得られる情報を持ってくる運び屋みたいなグループがいて、あ、五色軍団のこと。そうそうそう、その情報から物事を判断する実行部隊みたいな六色。そうそうそう、それがタッグを組んで物事を認識して判断して日常の行動に移してんだよってこと。まあ言いたいことはなんとなくわかりますよ、ここまではね。はい、じゃあ次行きますよ。六式は物事を判断する実行部隊ですよって言いましたが、五式のね、外からの刺激や今までの経験や学習だけで実行しているんだよというわけではなくて、六式のさらに奥深くに入り込んだ層の影響をもろに受けてるんだよということです。もしかしてそれが第七の意識ってこと？そういうこと。つまり六式は五式と七式に挟まれててさ、サンドイッチマン、パンに挟まれたハム的な、中間管理職的な。ああ、なるほど。つまり五式と七式の情報に右往左往します。ここまで大丈夫ですか？私は大丈夫でしょう。はい、では次の七式を見ていきましょう。さてここから一気に難しくなってきます。やめときましょう。冗談です。はい、実行部隊の6式が意識として表面に上がってくるものだとすると、第7式はその奥にあるもう一段深い層で自分にもよく見えてこないところ、いわゆる無意識の領域があるようです。この7式の領域のことをマナ式と言いまして、思い測るというサンスクリット語から来ているそうです。無意識に思い測る、何か自分の制御できない自分がそこに立っているイメージです。なんか怖いね、それ。もう一人の自分、自分の意識していない本音の部分とか、自分の本能で喋っている自分が実は実行部隊の奥に立ってるよ。怖い話だけど、わからなくもないよね。今の心理学でも似たようなこと言っているし、全く同じってわけじゃないんだろうけど、なんかこんな感じの領域が自分にあって、自分に影響を与えているって考えるのが自然なんだろうね。うん。自我への執着って表現もされるけど、何かが起きた時に自分自身にどう感じさせるか、本能的に自分の都合のいいように解釈するような、自分自身の自分目線の測りは無意識の部分にありそうだよね。そういうのって、その自我の執着っていうやつ、本当はこんな風に思っちゃいけないんだろうけど、生理的に受け付けんみたいなパワーって、すっごい強いなんかエネルギーの塊だと思うんですよ。これが本当に制御できないで表に放出された場合、普段の生活の妨げになるほどの強さを持っていたりする。まあだからこれを煩悩って言うんだろうけど。煩悩ね。でもそういう欲求って全部悪いように連想されるけど、良くも悪くも出てくる強い心の働きのことなんだったら、自分そのものを作っているエネルギーってことでもあるわけじゃん。自分自身を振り回すのも、何としても自分は生き抜いてやるって思うエネルギーも、全部自分のことでしょ？自分ってことでしょ？これをなくしたら自分のアイデンティティもなくなってしまうってことだからね。そうだね。そしてこの七式に影響を与えているもう一段深い層を見ていく必要があるんです。無意識の自分に影響を与えている無意識が次にあるのです。無意識に与えている無意識、もうご冗談を。元気ですか？私がお互いギリです。
では無意識の無意識第8式を見ていきましょう。はい、よろしくどうぞ。はい、いきます。第8式は荒屋式と言います。自分の自我っていうのがある7式から、さらに奥にある荒屋式には一体何があるのかというところを一緒に見ていきましょう。まず荒屋とは蓄えることという意味だそうです。そこから蔵とも訳されるようで、ああ、それ知ってる。ヒマラヤのことでしょ。そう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 、よく出てくるよね、例えに。ヒマラヤは雪、ヒマと蔵のアラヤっていうのを組み合わせてヒマラヤ、つまりヒマラヤ、ヒラヤマじゃないね、ヒマラヤ。ヒマラヤは雪の蔵という意味を持ってんだよっていうやつですね。じゃあ自我の奥に何を蓄えているのかというと、それは業なんだそうです。自分の奥の奥には業が隠されていると捉えられています。あ、業ね。業は宿命転換のところで僕たちやってるよね。物ごっつ詳しく誰でもわかるようにやってますので、それを見てもらうとして、そうだね、簡単に言うと仏法では命は生まれ変わると捉えているんだけど、自分で蓄えた業っていうのはたとえ死んでもそのエネルギーは次に持ち越していくと言われています。つまり過去からずっと引き続き持ち続けているんだよとされているんですね。うん、つまり生きて死ぬっていう生命の活動が止まったらその子がなくなるので、7式まではなくなってフラットになるわけなんだけど、その下の8式荒屋式の層、つまりそのまんま業は蓄えたままになっているんだそうです。そして何かの弾みにまたポコンと誕生して、またポンとなくなる。モグラ叩きみたいな。イメージ的にはぴったりでしょ。業一つ取ってみても、命ってさ、表面的じゃなくてすごく深くてさ、自分ってすっごい奥深いんだなって思うよね。うん、そうだね。あとね、もうちょっと難しいことを言いますが、やめときましょう。ちょこっとだからね。自分の奥にあるこの荒屋敷と隣にいる人の荒屋敷、そしてみんなの荒屋敷は合流していき、つながっているそうです。なんで？なんでって言われても、自分ともつながってるし、その合はみんなとも合流している。そういうこと。要は何それ？は下水道的な、なんかこう自分家にもつながってるしみんなん家ともつながっている、下水道的なもんってことでしょ。正解と言いにくいけどぴったりだなと思っている自分もいる。つまり例えば夫婦でさ、なんでうちの旦那はこうなんだろうと相手を指して、相手の業だなんだって言ってても、その旦那で悩む自分の業でもあるし、なおかつ自分が祈れば自分にも相手にもあるその業に作用するという理論がすごく自然に理解できるよね。だから自分に祈ることも他の人に祈ることも、結果人のためと自分のためが同じ作用で、結局は自分に全部返ってくると、こんな理屈もすごく自然に分かってくるよね。うん、小説人間革命のこの有名な主題なんかも理解しやすいよね。一人の人間における偉大なる人間革命は、やがて一国の宿命転換をも成し遂げ、さらに全人類の宿命の転換をも可能にする。一人の人間革命が他のすべてを連動させていく、最も確実な、そして壮大なチャレンジなんだってこと。うん、そしてこの業のエネルギーを転換するために必要なのは、その業の奥にある業のエネルギーとは全く違う層を見ていく必要があります。それが最後の句式になります。やっとだよ。ここはちょっと意見が分かれるところですね。なぜなら宿命転換の理論、業は変えられるという理論に基づかないと、この句式が業の奥の層にあるとは考えにくいんじゃないかと思うのです。なるほどね。とりあえず解説していこうか。アマラ式のアマラとは汚れのないという意味を持つそうです。ですので別名根本症状式とか無句式とも言われています。つまり
どんな生命の業にも左右されない場所ってことです。僕たちでイメージしやすい言葉としては仏の働きとか仏界の領域を指しそうだね。そうだね。こうやって見ると六式と九式ってすごく大切だっていうことが分かりやすいわけです。どういうこと？六式って外側からの刺激や自分の奥からの影響を受けて結局物事を判断する実際に動く実行部隊なわけじゃん。九式が自分の奥深くにあるっていうことが分かれば自分の意識の中でどう動くか、どう動くことで九式が六式に向かって発動してくるのかっていうことが分かれば、さまざまな五、八式も自分の我、七式もオセロのゲームのように黒い目から白い目に、マイナスがプラスの意になるように変えていくことができる。古心の外に法があると思ったらそれは妙法ではないよって大聖人がおっしゃってるけど、九式論から見たらやっぱりその通りなんだ。法が自分の王弟に命にあるからこそ変えられるんだよ、クマさん。表面的に現れている姿だけ見れば欠点も多い私たちかもしれないけど、なぜこの信仰しているのかって言ったら、自分の六式で九式をタップしてこのオセロを自分の命でやろうとしているからなんだってことなんだと思うんだよ。神智を九式に持ち修行をば六式にせよ。この信仰で王弟にある仏の働きを現実の自分の生活に表していくってことが一番大切なことなんだよ。九式論の理論だけ知ってたってここにたどり着かなきゃ意味がないんだ。うさぎちゃんかっこいい。かっきーん。本来無量の生命力は自身の内部にある。無限の知恵の泉は我が胸中にある。それを自在に予言できるのが信心である。戸田先生はよく言われていた。自分の中にあるものが出てくるのだよ、ないものは出てこないぞと。強く正常な仏の境界も弱く醜い地獄、餓鬼、畜生等の生命も全部我が生命にある。縁に触れて現れてくる。また生命は三世にわたるゆえに過去の宿業が大きな悩みとして現れ出てくる場合もある。しかし苦悩の因が自分の中にあるのと同じく、それをそのまま幸福へと転換しゆく力も自分の中にある。これが仏界の力である。結局人間とはどこまで行っても戸田先生が言われたように自分の中にあるものが出てきたものである。それ以上でもそれ以下でもない。最後に実行部隊の六式をフル回転させて私たち学会員が朝晩毎日ご記念する項目があります。それを皆さんにご紹介して終わりにします。クマさん、ウサギさん、一緒に世界の平和と一切史上の幸福のために。それでは皆さん、素晴らしき人生を。英語でそうかでした。またね。